LGBT 法というのが作られてしまいましたけれども、一般人で7割の人が反対言ってるそうですね。あれやけに急いで作られましたけれども、目的は、公金中中、中抜きとですね、天下り団体を作るため、天下り団体を潤すため、一生懸命強行したみたいであります。ついた予算は今年7000億円の予算が LGBT 法のためについてしまいました。これでですね、この金使って全国の自治体が LGBT 理解増進事業とやらをやらされてですね、何をしていいかわからない、じゃあ講師を派遣します。 LGBT 理解増進会というそのものずばりの協会がもうすでにあります。それの教科書になってるですね、本を監修したのが自民党の古谷圭司衆議院議員であります。バリバリの利害関係者であります。この本全国の自治体が使うようになればですね、古谷圭司議員にも、お金がわっさわっさと入ってくることでしょう。一部のネトウヨが騒いでいるだけと古谷圭司議員はこの LGBT 法を推進している最中言ってましたけれども、蓋を開けてみれば7割の人が反対している。女性のスペースが守れない。つい最近も三重県で女子風呂に侵入したおっさんが逮捕されておりました。心は女なのになぜと言ってたそうでありますが、なぜもクソもないですよね。体が男なんですから女子風呂に入ってはいけないに決まっております。この法律このままずっとやめないでいるんであれば、こういう不届き者、今後増えたら女性が安心して公衆浴場や公衆トイレ利用できません。厳罰にすべきだと思っております。